この子でキジ猫3匹目か。1匹目はマッツことキジマツ。まあ正しくはガッツキジマツだけど、覚えてる人いるかな。2匹目はヒゲタン。今頃何してるかな。また来てくれると嬉しいんだけど、ちょっと変わってて面白い猫だったな。そしてこの新猫だよ。どういう名前にしようか。まだ性格も特徴もよく知らないけど、早めに名前を付けてあげたいよね。呼びやすく短めでいこうか。新しい子来てくれるの嬉しいんだけど、名前つけるのほんと大変。もう10匹以上名前つけてるけど、これはなかなかの作業だよ。まあコーヒータイムと行こうか。帯広の三宝六でも食べながら考えよう。まずは新発売の塩バターから食べてみよう。これはうまい。食べらさるわ。うまいわ。次はメープルでも食べてみようか。こっちもうまい。もう食べ終わっちゃったけど、いい名前が出てこないな。まあ美味しかったけどね。ごちそうさまでした。てんちゃん。